の音コメント返信しちゃうよ綺麗だけど汚い綺麗と汚いのハイブリッドこのあと合コンに行って8時に帰ってきたんだよねすみっこでスマホいじってるタイプだからね匂いの出るところほぼ全部臭いの草みんな匂い隠すの上手天才歌がだいぶ終わってて好きこの世の終わりみたいな合唱部臭くても可愛い俺は動物だった緊張しているときにこれを聞くと緊張が和らぐ感じです僕の歌で。 あなたのコリをほぐします。赤ちゃんからやり直せバブバブー行ってきます。なんか臭くないごめん。今日大事な用事あるの忘れてた。先に抜けるわ。こんな人になりたくないので勉強頑張ります。31でこれやってて自由に生きれてる。俺かっけーやってんの。冗談抜きでやべえよな。冗談抜きでやべえ人生を。俺は選んだ。後悔はしていない。最後メガネ。外すところ素が出てて好き。 危機感感じた方がよろしいかともっと早く動画活動始めたかったでもまだ時間はある成長して見返そう笑って生きてる俺を見せるのが最高の復讐いいこと言っててすごい同意できるんだけどごめん生理的に無理バイバーイ撮影した後賢者になってそうですねお前の腹の成長は抑えた方がいいよ本当怖い確かに生活習慣病怖い食事気をつけるわありがとう周りの声を聞かなかった人間の末路聞いた上で選んだ人生ですヒゲとか剃ってくれ 頼むそってもこんぐらい残っちゃう面白いでもやっぱり「チンチンタワー」の歌しか勝たん「チンチンタワーを作りましょうおつきさまで届どくかな」つまり悩みをすべて解決することはできないのか人間がいる限りねけど人間がいるおかげで悩みや問題が解決したりもするシワスさんを養いたいスパチャ待ってます。目がつぶらななの腹立ってくるな 温かいた頼むから清潔感出してくれたまに寝起きのまま撮影しちゃうからねちゃんとおめかししてから撮影するわ下ネタを楽しみにしてる私がおるやっぱりこの人の下ネタ好きこれからもちょくちょく楽しい下ネタ作りまーすしワスチャンネルにはまってしまった話さないこんな下ネタのオンパレードの人なのにチャンネル概要めっちゃ真面目でびっくりした許される範囲で下品なことやって成長したいですいつも結構なお下品歌かと思ったらふとした時にこんなに心に刺さる歌も飛んでくるからしワスさん好きいつも汚いこと言うから綺麗事がかなりき 響くの草まあ半々でやっていきますどっちも好きなので赤板しないようクリーンなやつ入れてるのかなごめんいつの間にか登録者すげー伸びたなもっと増えそうです頑張って登録者伸びましたねこれからも頑張ってくださいありがとうもっと前進するようんこ味がわからんからうんこ味のカレー食べてみたいね <laughs> 同じくいい年して何してんだいい年だから いいいいことしたいいやいや目覚ましが一番やばいよ一番好きだけど起きないとしわすが歌っちゃうようんこまんこもう親の前で見てしまいましたすみませんおめでとうございますあなたは適合者ですおもんなすぎるまあ確かに毎回落ち一緒で面白くはない同じことをしつこく繰り返して記憶に焼き付けるのが狙い最近シワスさんにはまってるゆっくりしていってね髪の毛切って可愛くなりましたねへへへキャフー いいやつでずっと視聴者安定させてるのは頭いいしまあ気分でたまに下ネタ歌いたくなっちゃうだけなんだけどねてへ <laughs> YouTuber 以外はちゃんとした職業だと思うでも僕がこうやって YouTube に動画上げてなかったらあなたは自分の意見をコメントできなかったよねまた何か思ったことあったら好きにコメントしていいよいいいいいいの顔を見てるとキスしたくなってくる 次もいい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 かな。なんか髪切る前のからしたからなんか違和感だ。まあ1週間もしたらなれるか。2週間ぐらいで結構もっさりしてきます。こんなん言われたら泣きますわ。シワスンもお疲れ様です。では改めて。今日も一日お疲れ様でしたバイバーイ